日本ダービーっていう、はいはい、なんか競馬のめっちゃでかいレースが、すごいやつ、有名だ、一番有名じゃないで、俺全然競馬知らんけど、友達にね、そのもうカイジぐらい人生かけてギャンブルやってるやつがいて、そんなやついるんだよ友達にで、そいつがなんか誘ってくれたの、なんか見に行かんみたいな、はいはい、で、実際府中行って、うん、まあ、見るみたいなのがあって、おー現地で、あ、そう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 、で、わからんなりにかけたりとかして、うんうん、4人で行ったんやけど、もう全員負け負け負けで終わっちゃって、情けねえ、そうそうそうちょっとも勝てずに、クソやばいなとか思いながら、うん、まあ4人で帰るときに、そのカイジがお前らを誘った船に乗り込まれたやつね、そうそう、がその焼肉行こうって言い出して、あーなんかギャンブルやる人ってそういう思考らしいね、えってなって、いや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 大丈夫、そいつはしかもそのカイジだから、うん、そのもうマジでその手つけたあかん金とかも入れちゃってるわけ、もうその競馬に、ああもう生活費とかそうそうそう、で焼肉なんか行って大丈夫かとか思ったけど、まあ焼肉行こうかってなったんよ、うん、そしたらこれがそのやけくそ焼肉じゃなくて、うん、焼肉4人で食べ終わった後に、そいつがカードで一括で払った後に、うん、3人分の現金ちゃんとゲットして帰ったのよそいつ、ああなるほどね、その手元に現金欲しすぎてそいつ焼肉行ってたっていう生活の知恵だった、そうめちゃくちゃ頭いいじゃんこいつっていう